春日部つむぎのゲーム作ってみよう。親愛なる視聴者の皆様、こんにちは。どうも、春日部つむぎです。今回は、ナイアガラシステムを使用して、雨と雪のパーティクルを作って天候変化に挑戦してみたいと思います。晴れのち雨時々雪。早速作ってみましょう。1、雪。スノーナイアガラシステムの作成。スノーパーティクルが降ってくるナイアガラシステムを作成します。右クリック、ナイアガラシステム。選択したいニッタに基づく新しいシステムを選択します。次へをクリックします。ファンターンを選択します。タスをクリックします。終了をクリックします。名前を NS スノーパーティクルにします。作成したナイアガラシステムをレベルに配置します。現在、デフォルトではパーティクルが噴出しています。ファイルを開きます。1-1、雪、スノーナイアガラシステムの編集。1-1-1、エミッタの更新。スポーンレートで、パーティクルの量を増やします。エミッタの更新。スポーンレートを5000にします。1-1-2、パーティクルのスポーン。シェイプロケーションで、領域を指定します。パーティクルのスポーン。シェイプロケーション。シェイププリミティブで、スフィアをボックスプレインにします。ボックスサイズを100にします。レベルに配置したナイアガラシステムの領域が広くなりましたね。パーティクルを落下させたいので、アドベロシティを無効にします。パーティクルが下向きに落ちるようになりましたね。パーティクルが地面につく前にフェードアウトしています。パーティクルの表示期間が少し短いので、パーティクルの表示期間を長くします。イニシャライズパーティクル。ライフタイムミニマムを 3.0、ライフタイムマックスを 4.0 にします。長く表示できるようになりましたね。1-1-3、パーティクルの更新。下に落ちるスピードが速いので、ドラッグ、抵抗を 1.0 にします。スケールカラーで 1.0、0.0 のキーを選択します。1.0、0.5 にします。パーティクルがすべて均一に落下しているので、落下方向にノイズを持たせてまばらにします。プラスをクリックして、カールノイズフォースを追加します。カールノイズフォース、ノイズストレングスを 20.0 にします。まばらになりましたね。プラスをクリックして、ウィンドウフォース、風力を追加します。ウィンドウスピードを X、マイナス500にします。保存して閉じます。起動してみましょう。ふわっとした雪。フローティングスノーナイアガラシステムの作成。ふわっとしたスノーパーティクルが降ってくるナイアガラシステムを作成します。右クリック、ナイアガラシステム。選択したいニッタに基づく新しいシステムを選択します。次へをクリックします。ハンギングパーティキュレーツを選択します。プラスをクリックします。終了をクリックします。名前を NS フローティングスノーパーティクルにします。レベルに配置しているナイアガラシステムを差し替えます。現在、デフォルトではパーティクルがふわふわ浮いています。ファイルを開きます。2-1、ふわっとした雪。フローティングスノーナイアガラシステムの編集。2-1-1、エミッタの更新。パーティクルの量を増やします。エミッタの更新。スポーンレートを 5000.0 にします。2-1-2、パーティクルのスポーン。パーティクルのスポーン。シェイプロケーション。ボックスサイズを100にします。レベルに配置したナイアガラシステムの領域が広くなりましたね。パーティクルを落下させたいので、下向きの速度、ベロシティを追加します。プラスをクリックして、アドベロシティを追加します。ベロシティモードは、リニアにします。下向きにするには、ベロシティの Z 軸を、マイナス50にします。ベロシティの Y 軸を30にしてみます。パーティクルの表示期間を長くします。イニシャライズパーティクル。ライフタイムミニマムを 40.0、ライフタイムマックスを 60.0 にします。2-1-3、パーティクルの更新。エアロダイナミックドラッグ。空気抵抗を無効にします。ウィンドウフォース。風力を無効にします。レベルに配置したナイアガラシステムのパーティクルが落ちてくるようになりましたね。パーティクルがすべて均一に落下しているので、
落下方向にノイズを持たせてまばらにします。プラスをクリックしてカールノイズフォースを追加します。カールノイズフォース、ノイズストレングスを 20.0 にします。保存して閉じます。起動してみましょう。まばらに落ちてくるようになりましたね。3、雨。レインナイアガラシステムの作成。レインパーティクルが降ってくるナイアガラシステムを作成します。右クリック、ナイアガラシステム。選択したいニッタに基づく新しいシステムを選択します。次へをクリックします。ファンターンを選択します。プラスをクリックします。終了をクリックします。名前を NS レインパーティクルにします。レベルに配置したナイアガラシステムを差し替えます。現在、デフォルトではパーティクルが噴出しています。ファイルを開きます。3-1、雨。レインナイアガラシステムの編集。3-1-1、エミッタの更新。パーティクルの量を増やします。エミッタの更新。スポーンレートを5000にします。3-1-2、パーティクルのスポーン。パーティクルのスポーン。シェイプロケーション。シェイププリミティブで、スフィアをボックスプレインにします。ボックスサイズを100にします。レベルに配置したナイアガラシステムの領域が広くなりましたね。アドベロシティを選択します。ベロシティモードはリニアにします。下向きにするには、ベロシティの Z 軸を-500にします。ベロシティの Y 軸を300にしてみます。パーティクルが斜めに落ちるようになりましたね。パーティクルの形状を細長くします。イニシャライズパーティクル、スプライトアトリビューツ、スプライトサイズモード、ランダムユニフォームからのオンユニフォームにします。スプライトサイズを 1.0、50.0 にします。パーティクルが細長くなりましたね。3-1-3、レンダリング、パーティクルの方向を設定します。レンダリング、スプライトレンダラーを選択します。スプライトレンダリング、アラインメント、位置合わせをベロシティアラインド、速度整列にします。保存して閉じます。起動してみましょう。4、ランダムウェザーシステム。レベルにログインするたびに天候がランダムに変化するようにします。レベル上のナイアガラアクターを選択します。詳細パネル、ナイアガラシステムアセット。別のナイアガラシステム、NS フローティングスノーを選択します。ナイアガラシステムを変更することができます。ということは、親ナイアガラのナイアガラシステムアセットを子ナイアガラに変更できるってことですね。4-1、親ナイアガラの作成。親ナイアガラを作成します。右クリック、ナイアガラシステム。選択したいニッタに基づく新しいシステムを選択します。次へをクリックします。適当に選択します。プラスをクリックします。終了をクリックします。名前を NS ウェザーにします。レベル上のナイアガラを親ナイアガラに差し替えます。ナイアガラシステムアセットをクリアします。4-2、ランダムウェザーシステムの作成。親ナイアガラを選択した状態でレベルブループリントを開きます。カスタムイベント EV ウェザーを作成します。右クリックして、Create a Reference to NS ウェザーを選択します。NS ウェザーより、セットナイアガラシステムアセットノードを配置します。インアセットピンを右クリックして、変数へ昇格します。名前をウェザーセットにします。配列にします。一旦、コンパイルします。デフォルト値のプラスをクリックして、4つ追加して4つのエレメントを配置します。インデックス0は、設定なしにします。インデックス1は、NS スノーパーティクルにします。インデックス2は、NS フローティングスノーパーティクルにします。インデックス3は、NS レインパーティクルにします。変数ウェザーセットより、ゲットノードを配置します。ランダムインテジャーインレンジノードを配置します。インデックス0からインデックス3まで設定したので、ミニマムに0、マックスに3を記入します。ランダムインテジャーインレンジノードをゲットノードにつなぎます。
ゲットノードの出力ピンを右クリックして、変数へ昇格します。名前をウェザーにします。カスタムイベント EV ウェザーにつなぎます。セットナイアガラシステムアセットノードにつなぎます。セットナイアガラシステムアセットノードのインアセットピンにつなぎます。4の3、ウェザー判定。天候が雨、レインの時の判定をします。セットナイアガラシステムアセットノードより、ブランチノードを配置します。変数ウェザー、ゲットノードを配置します。イコールノードをつなぎます。下のピンに NS レインパーティクルを設定します。ブランチノードのコンディションにつなぎます。天候がふわっとした雪、フローティングスノーの時の判定をします。ブランチノードのフォールズより、ブランチノードを配置します。変数ウェザー、ゲットノードを配置します。イコールノードをつなぎます。下のピンに NS フローティングスノーを設定します。ブランチノードのコンディションにつなぎます。天候が雪、スノーの時の判定をします。ブランチノードのフォールズより、ブランチノードを配置します。変数ウェザー、ゲットノードを配置します。イコールノードをつなぎます。下のピンに NS スノーを設定します。ブランチノードのコンディションにつなぎます。フォールズの時、晴天、クリアスカイズに処理が流れます。イベントビギンプレイノードに EV ウェザーノードをつなぎます。4の4、核天候の処理。核天候の時の BGM、ディレクショナルライト、スカイアトモスフィアを設定します。BGM をコンテンツブラウザにドラッグ&ドロップします。サウンドウェーブが作成されます。右クリックしてサウンド Q を作成します。ファイルを開きます。間にルーピングノードを入れます。サウンドがループするようになります。保存して閉じます。4の4の1、雨、レイン処理、カスタムイベント EV レインを作成します。スポーンサンド 2D ノードをつなぎます。サウンドピンにサウンドを指定します。リターンバリューを右クリックして変数へ昇格します。名前をサウンドにします。アウトライナーでディレクショナルライトを選択します。レベルブループリントで右クリックしてクリエイトアリファレンス2ディレクショナルライトを選択します。ディレクショナルライトよりセットインテンシティノードを配置します。ウェザーサウンドにつなぎます。ニューインテンシティを 6.0 にします。これは最大輝度、ルクスですね。ライトコンポーネントよりセットライトカラーノードを配置します。セットインテンシティノードにつなぎます。ニューライトカラーを 0.2、0.2、0.2 にします。アウトライナーでスカイアトモスフィアを選択します。レベルブループリントで右クリックしてクリエイトアリファレンス2スカイアトモスフィアを選択します。スカイアトモスフィアよりセットレイリースキャッタリングノードを配置します。ディレクショナルライトにつなぎます。ニューバリューを 0.4、0.4、0.4 にします。今回は5秒後に BGM を止めて別の天候に切り替わるようにします。ディレイノードを配置します。デュレーションを 5.0 にします。表示時間が過ぎると BGM を止めます。変数サンド、ゲットノードを配置します。変数サンド、ゲットノードよりストップノードを配置します。ディレイノードにつなぎます。最後に EV ウェザーノードをつなぎます。雨、レイン判定のトゥルーにカスタムイベント EV レインをつなぎます。4の4の2、ふわっとした雪、フローティングスノー処理、カスタムイベント EV フローティングスノーを作成します。カスタムイベント EV レインの処理を複製してつなげます。サウンドは用意していないので、ウェザーサウンドと BGM ストップを削除します。暗くしたいので、セットインテンシティノードのニューインテンシティを 1.0 にします。降り注ぐまで時間がかかるので、ディレイノードのデュレーションを 30.0 にします。ふわっとした雪、フローティングスノー判定のトゥルーに、カスタムイベント EV フローティングスノーをつなぎます。4の4の3、雪、
スノー処理。カスタムイベント EV スノーを作成します。カスタムイベント EV レインの処理を複製してつなげます。スポーンサンド2でノードのサンドピンにサンドを指定します。雪。スノー判定のトゥルーにカスタムイベント EV スノーをつなぎます。4-4-4。晴天。クリアスカイズ処理。カスタムイベント EV クリアスカイズを作成します。カスタムイベント EV レインの処理を複製してつなげます。スポーンサンド2でノードのサンドピンでサンドを指定します。明るくしたいので、セットライトカラーノードのニューライトカラーを 1.0、1.0、1.0 にします。快晴を表現したいので、スカイカラーにします。セットライトカラーノードのニューライトカラーを 0.175287、0.409607、1.0 にします。雪。スノー判定のフォールズにカスタムイベント EV クリアスカイズをつなぎます。コンパイルして保存します。設定ファイル。天候に BGM つけるとだいぶ印象が変わりますね。天候が変化する演出のメリットは、臨場感と没入感の向上。雨や雪、霧などの天候変化は、ゲームの世界をリアルに感じさせ、プレイヤーを物語に引き込みます。戦術的要素の追加。天候がプレイに影響を与える場合、プレイヤーは戦略を立てる必要があります。例えば、雨の日には特定のアイテムが手に入る、あるいはキャラクターの能力が変化するなどです。遺跡効果。雨や雪の粒、太陽光の差し込み、風の揺れなど、天候のグラフィックは美しく、ゲームの世界を豊かにします。ストーリーテリングの手段。雨や嵐は物語の重要な瞬間を象徴つけることがあります。例えば、キャラクターの葛藤や喪失を表現するために使われることがあります。だそうです。はい、それでは、今回の動画はここで終わります。興味がある人は高評価とチャンネル登録お願いします。じゃあ、バイバイ。